こんにちは、Gです。今回は Ubuntu Mate 21.10 のお話。別の動画を用意してたんですが、次に回して急遽このテーマを動画として取り上げることにしました。13時間ほど前、10月14日深夜にマテコミュニティから21.10 リリースの案内メールが届きました。公式サイトをちょっと見て、ラズベリーパイ版は近日中とありましたので寝てしまいました。今朝になって公式サイトを見てもリリースノートだけで新しい情報は極めて少ない状況でした。ところがラズベリーパイでアップデートを試すと、なんと 21.10 があるじゃないですか。早速更新してみました。うまくアップデートできない方は、ソフトウェアとアップデートのアップデートタブで、Ubuntu の新バージョンの通知が全ての新バージョンになっていることをご確認ください。それでもうまくできない方は、ターミナルで画面のようにタイプします。アップデートしながら思ったんですよ。やっちゃったかな。というのも、前回の動画、ウェイランドってどうよ、で、マテデスクトップ 1.26 の話をしたんですが、それって今回の 21.10 の目玉じゃないですか。ネタバラシしちゃったのと同じですよね。だから 21.10 について話すことがないんです。あとは見た目もそう変わったわけでもないし、アプリが大きく変わったわけでもない。前回動画でこと足りちゃうんですよね。しょうがないんで本当にいろいろ調べてみました。主要アプリはいくつかがアップデートされています。具体的には、LibreOffice 7.2、Firefox 93.0、Celluloid 0.2。ニュースと言えるのは、Firefox がコンテナ化されたスナップ版に変更されています。ただ、従来のデブパッケージも残っているので、Mozilla が模索しているということでしょう。ネットワークマネージャーのバージョンが上がっています。結構こけてましたので、これは期待。ラズベリーパイ関連の情報も少しだけあります。U ブートシーケンスが削除され、USB MSD ブートがサポートされたそうです。それとコンピュートモジュール3のサポートが終了。コンピュートモジュール3プラスはサポート継続だそうです。21.10 へのアップデートは1時間ほどかかります。ブートシーケンスの変更は気になりますので、SSD 版もアップグレードしてディスクアプリで速度計測してみました。結果は変化なし。相変わらずマイクロ SD 起動より遅い。動画関係ではセルロイドも Firefox も体感できる変化はありません。まあハードが同じなんで当たり前ですが、一回り動作を確認した様子をご覧ください。Ubuntu 21.10、コードネームはインピッシュインドリだそうです。ヤンキーなキツネザル。相変わらずなネーミングですね。さて、21.10 のアップグレードは必要なんでしょうか？マテコミュニティはまだ不具合報告などで盛り上がっています。21.04 が安定しているので、21.10 へのアップグレードは急ぐ必要はなく、
様子見でもいいかと思います。個人的には新しい方にすぐ目が行くんですけどね。アーリーアダプター大好きな方は今すぐアップグレード。Mate 21.10 へのアップグレード情報は以上です。もし新規インストールから始めたい方は、まだイメージファイルがないので、2週間前に公開した Ubuntu Mate 21.04 にアップデートするという動画をご参照ください。ご覧いただきありがとうございました。初めての臨時ニュース的な試みでした。動画が短いと編集が楽。中身がないので本当に楽でした。ではまた次回。